は8時24分発、成田線成田行きが停車中です。ご利用のお客様はお近くのドアからご乗車ください。4番線には8時24分発、成田線成田行きが停車中です。まもなく4番線から成田線成田行きが発車いたします。まもなく4番線から成田線成田行きが発車いたします。ただいま4番線には8時24分発、成田線成田行きが停車中です。信号が仮次第の発車となります。ご利用のお客様、お近くのドアからご乗車ください。4番線から成田線成田行きが発車いたします。お待たせいたしました。4番線から成田行きが発車いたします。当駅では終日禁煙となっております。皆様のご協力をお願いいたします。おはようございます。今度の4番線の列車は8時46分発普通成田行きです。この列車は5両です。この列車は柏松戸北千住方面には参りません。